はい、どうもありがとうございます。ピアノさん。これからもよろしくお願いいたします。あ、たまちゃん、一本入ったわ。はい。はい、それと、たまちゃん、あなたにつくしんぼって曲がないんですけど、いや、ほんなら、あなたのつくしんぼだ、メオンのつくしんぼ。メオンのつくしんぼなんや。メモにあなたにつくしんぼって書いてあったから、あれ、どんだけ探してもないなと思って、メオンのつくしんぼ。で、それとね、曲の中で、